皆さんこんにちは、かほなんです。今日は第5弾サバイドルナイフの紹介と発売日とか販売方法のお知らせをしていきます。ということで、ついに完成しました第5弾サバイドルナイフ、こちらです。めちゃくちゃかっこよくないですか。武骨っぽい感じもあるし、スタイリッシュな感じもあるし、前回のこの第4弾サバイドルナイフを作ってくださったアサラナイブスさんとまたまたコラボで作らせていただきました。実はもうこの第5弾サバイドルナイフ、結構動画にすでに登場していて、最近だと私が対馬でアジをさばいてお作りにした時のナイフもこのナイフだし、10日間サバイバルチャレンジで使っていたのもこのナイフで、あの時はまだ試作段階だったので、実際に使ってみて本当に錆びにくいのかのチェックもしたし、使ってみてここがちょっと当たるなとか、シースから出しにくいなとか、そういうのを一個一個改善していって、やっとね、使いやすい一本ができました。ということで、ナイフの詳細はこちらです。全長が 123mm、 刃の長さが 82mm、 刃の厚さが 3mm、 重さが約 73g となっております。ではこのナイフのおすすめポイントなんですけど、私が実際使ってみて感じたことも含めていろいろお話ししていきます。まず一番に、このナイフものすごく錆びにくいです。あの前第4弾サバイドルナイフも錆びにくいのを作っていただいたんですけど、さらに錆びにくくて、私10日間サバイバルチャレンジでナイフ使ってて、でもちろんメンテナンスも、ね、全然ちゃんとできないような環境で、海のそばで、ね、魚もさばいたり海の近くで料理したりしてたわけなんですけど、錆びなかったです。これ本当にすごいんですよ。ナイフ使ったことある方はわかると思うんですけど、海のそばでこんだけ錆びなの本当にすごいことです。だからメンテナンスも楽だし、あと海釣りとかで使う方にもすごいおすすめです。そして次、刃がこれホローグラインドになっていて、なので切れ味が良くてシャープニングもしやすいという、鋭く作ってあるので魚が綺麗にさばけます。ナイフってよくあるのがこういう感じの作りなんですけど、ホローグラインドなのでこんな感じになっております。包丁みたいにずっと薄いんじゃなくて、3ミリの厚さがありつつのこういう感じなので、丈夫さも兼ね備えつつのさばきやすいという作りになってます。そしてアスラナイブスさんのナイフの特徴でもあるんですけど、これ刃と持ち手の部分が1個の鋼材でできていて、ワンピースタイプのナイフなんですよ。だから普通のナイフとかは、刃がこの辺とか、最後まで入っていて持ち手がついていたりするので、どうしてもこう段差とか継ぎ目とか、ね、あるんですけど、これはもうつるっと1本でできているので、だから丈夫だし、あとお手入れも簡単楽ちんということで、これはね第4弾サバイトルナイフを使っていても思ったんですけど、ワンピースタイプすごくいいです。使いやすさとかも計算してあって、重さが、ね、綺麗にかかるようにこうね、この穴とかで調整してあったりとか、あとここにコード通す穴もあるのでね、より使いやすくカスタムすることもできます。そしてせっかく魚をさばくなら鱗取りがあるといいなと思いまして、この刃のこの背の部分に鱗取りのセレーションをつけていただきました。今までね、普通に刃のセレガガガガってやってたんですけど、鱗取りあると全然違います。めっちゃ綺麗に取れます。だから10日間サバイバルチャレンジでベラの鱗取りも試しましたし、カサゴの鱗取りもしたし、アジの鱗取りもいろいろやってきたんですけど、めっちゃいいです。超使えます。ぜひぜひ魚をさばいてみてほしいですね。お料理にすごくぴったりなサイズで、切れ味も良くて最高なんですけど、魚試してみてほしいです。あとシースは水に強く丈夫なカイデックスシースになってます。でこれこっち向きじゃなくてこっち向きにしまう作りなんですけど、これちゃんと理由がありまして、なんとこのね第4弾サバイドルナイフとこうやって合体することができます。これね、こういう部品が売ってて、これをですね
まあ、好きなところに、私の場合はこんな感じで重ねたい裏粉ね、合体させようと思ったら、こんな感じで合体させることができます。10日間サバイバルチャレンジの時は合体させて使ってたかな、よくこの辺に引っ掛けて使ってました。でこのシース、この先端穴開けてもらってるので、汚れたら洗ってこうやって干しとけば水が抜けるよという感じです。このねシースからの抜きやすさとかも、抜きやすい形とか研究しました。ということで以上こだわりポイントでした。では気になる販売価格なんですけど、税別で4万円となります。そして発売日、販売方法なんですけど、まず発売日が10月8日日曜日、ナイフショップ山秀さんでの手売りでの販売となります。でもちろん私も売り子さんとしてそこにいるんですけど、せっかくなのでその日第5弾サバイドルナイフを購入してくださった方の、ま、ナイフとかシースとかケースとかお好きなところにサインを書かせていただこうと思います。この日は岐阜県の関市で関の刃物祭りが開催されている日なんですけど、10月4日日曜日、ナイフショップ山秀さんに来ていただけたら嬉しいです。そしてその後は12月からインターネットで全国一斉発売が始まります。また販売のページとかできましたら概要欄の方に載せておきますので、チェックしてみてください。ということでもうすぐ発売になる第5弾サバイドルナイフなんですけど、本当に私のこだわりが詰まったナイフになってまして、お魚も綺麗にさばけるし、私みたいなこうねサバイバル的なワイルドな使い方にもしっかり対応してくれて、錆びにくいしすごいいいナイフです。第5弾サバイドルナイフ、ぜひゲットしてください。それでは今回の動画以上となります。最後まで見てくださってありがとうございました。よかったら Twitter、Instagram、チャンネル登録よろしくお願いします。そして高評価ボタンいただけるとすごく嬉しいです。以上かほなんでした。バイバーイ。